おはようございます。杉原生放送団2倍副会長です。朝一番、阿蘇干拓行ってました。朝4時ですね。もう瞬間的には波の高さが3メートルを超えるようなもうとんでもない波。まずこのオープニングの前にね、多分前半で撮っといたんですね。流してるから見て、これはダメだって分かったと思うんですけども、ダメです。全然泳ぎだめ。もうカッパ着てたってね、なんですかね、ロシアのカニ漁に行っていたから、ちょっとあれはないです。というわけで、アンタレスポイントに回ってきました。ここ風裏なんでね、ああいう波は来ないんですけど、香港から逃げ込んできてるのがまだ来るんじゃないかと思って、アンタレスポイント、北利根、霞ヶ浦接続に戻ってきました。でもね、そこでも結構波あります。見てみましょう。はい、こんな感じですね。打ちつけるような波はありません。ただ増水してる関係もあるんで、もう護岸完全に波に飲まれますね。でも追い風なんで投げやすいし、とりあえず波しぶきがドカーンとくるわけじゃないんで、まあここで2時間ぐらい粘ってみて様子見て、でもう一回阿蘇干拓、大原の阿蘇干拓にもう一回チャレンジしてみたいとは思っております。とりあえずここで様子見ます。よろしくお願いします。都会からいいサイズですね。投入5分ですね。60ぐらいのピカピカチャンネコです。早いよ俺はねえ。来ました。かなりの引きですね。はい、軽さヒットです。68センチですね。やっぱ荒れてると来ますね。早いですね。ポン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 と。はい、これも同時に来てました。63、4センチかな。
したらダブルでした。すごいですね。忙しいですね。パタパタパタダブルです。ポンポン来ますね。65くらいありますね。大きいですね。嵐の霞ヶ原の高滑水、すごいですね。差をちょっと減らそうと思います。マシンガンですね。もうよいしょ、マシンガンのように来ますね。これがナマズのあれ失礼しました。バッテリー持ってるの重くて、これがナマズの釣りの醍醐味ですよね。バンバン来るとやっぱりすごいですね。よいしょよいしょ。60ぐらいで、ないな、55、6くらいですね。いや、差を1本減らしました。4本から3本、アリサ入れて5本ですね。あとは大型が回ってくるのを待ちたいと思います。
出した差を全部にバカバカかかっちゃう。俺たち今日はやる気満々チュッということです。アリサです。これが霞ヶ浦のナマズ釣りです。面白いですよ。いっぱい釣れてね、まあ試合もあるのかもしれないけど、風が吹いた時はチャンスですね。ぜひぜひやろう。はい、釣れました。確認用画像。はい、アリサにかかりました。いやー、やっぱ70ないんですよね。68あって9くらいですかね。あー、ポーッと落としませんでした。釣れました。アリサに比べると小さいですけど、でも60しかはありますね。60台はもう大連発ですね。もう戻せるくらいね、取れます。お手軽サイズ。アリサ上がりました。チャランチャンチャン、チャランチャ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 ン、あ、消えちゃった。今日はね、カメラがぶっ倒れちゃうから、下にでっかい75アンペア、75D のバッテリーがぶら下がってるから、カメラの移動が大変なんですね。チャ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 ラーンチャカチャーン。いやー、なんか70超えませんね。60後半ずーっと連発。80オーバーどこにいるのだろうねえ。というわけで、朝まずめ、波はあるけど、気も上がってしまったんで、一回ここで止めて、大荒れの天の崎、表に行ってみよう。ちょっとどうなってるか見に行きましょうね。ヒヒヒ。
大変。いつになったら組み終わることやら。ではではまた後で。ました。大荒れの中、やられました。だけど、ちょっと釣りにならないんで、何やってるかわかんないんで、撤退してバック行って、金谷たちとのジョイントでもう少し、狙ってみたいと思います。天王崎はこれで、ラムズでーす。